す神社とは、茨城県小菓市宮前町にある神社。社名の、すは、雫が変化したものとされる。旧小菓町の総鎮守である。かつては、茨城県西部の佐島郡で、唯一の豪舎であった。主神は、大名討の命、他に、少なびこなの命と、今年の種名が廃止されている。社殿によれば、主人天皇の御に、豊吉入彦の命が、 東国鎮護のために誕生した鎮守に始まるとされる。一方、聖は天皇の上元年間に、出雲国出雲大社の文礼を祀ったことに始まると、する伝承もある。室町時代、戦国時代には、足利重氏ら、歴代古学坊家の崇敬を受けた。長六元年に、重氏が参拝し、天下太平国土安納を祈願したと伝えられている。工事2年。 第3代、足利春自室の吉春院と思われる、御台様がワニ口を寄進している。天正19年には、第5代、足利義氏の娘であり、小賀足利家を継承していた、四姫が、市内、駒崎の伝寺を寄進している。江戸時代も引き続き歴代小賀城主に推計されており、現在の社殿は、慶長10年に、松平康長が造営したものである。 その前は、小賀城桜町ぐるわの茂平賀氏のほとりにあり、かつての別当寺だった、神宮寺と並び立っていたと考えられているが、安長による城の拡張に伴い現在地に移転した。慶安元年には、幕府から十五国の主因地が寄進されている。明治五年、佐島郡、西勝鹿郡の豪舎に指定された。1912年、渡瀬川の改修工事のため、 古川の北西端にあるワルド神殿が河川時期に変わることになり、この地域の氏神だった第六天神社が合祀された。1953年の河川改修工事では、境内地が縮小され、社殿も約50メートル東に移転している。1月1日に元旦祭、2月に節分祭、4月8日に春祭り、8月1日に 霊体祭、11月8日に、秋祭りが行われる。春祭りには、無病息祭、五国法上、金内安全、国家安泰を祈願し、神楽殿にて、岩戸神楽が演じられる。夏祭りには、悪液退散のため、ワルド神殿に伝わる獅子舞が奉納されている。本神社は、旧古賀町の総鎮守であり、下記区域を宇じことする。国町、高野町。 二丁目、加治町、北、新町、八幡田町、七軒町、一丁目、南新町、田町、大工町、大町、横山町、江戸町,戸町、船戸町、白壁町、中野町、観音寺町、東方町、西方町、鳥見町、東杉並町、西杉並町、並町東大館町、西大館町、四町町、 天神町、馬屋町、桜町、三上町、半瀬町、東高城町、西高城町、表神町、浦新町、来電一丁目、雷に、末広町、雷前、原町、松原町、下山一丁目、下山二丁目、下山,町町下山三、昭和町、中横、三丁目、四丁目,目、五丁目、浅町、三杉町、聖町、西町 住吉町、時和大、平和大。流れ作り堂板武器の本伝統、慶長十年造営の社殿は、市の指定文化財になっている。境大社には、三部神社、第六天宮、香取神社、松尾神社、盾の縫い神社がある。このうち第六天宮はワルドニッタから先座し、盾の縫い神社に合祀されたものである。松尾神社は、町内の酒造業者、 縦の縫い神社は、手工業者により信仰されてきた。渡瀬有遊水地に隣接しており、境内からの階段を上って渡瀬川の堤防に、立つと目前に広がっている。手前に見えるゴルフ場はワルド神殿の跡地であり、ゴルフ場の向こうには、同様に廃村となった、谷中村跡地の谷中湖が垣間見える。後天寺には、円形として、南大山、女宝山をはじめとする日光連山。 その左側には赤木山、春名山が見える。空気が澄んでいる時にはさらに遠くの富士山が見えることもある。堤防上には古川の名前が織り込まれた万葉花火が建てられている。また同じ堤防上には隣接するゴルフ場クラブハウス前に田中正造遺徳の火も建てられている。所在地交通、ありがとうございます。